こちらは贅沢の敵です。ただいまね、東京の羽田空港、夜の11時過ぎかな、見るんですけども、これから3時間後に別のジェットに乗って、ベトナムに行きますね。ホーチミンですね、ベトナムの。そこに行きまして、人生初の東南アジア旅行していきたいと思います。今回行く旅行は、ベトナムのホーチミン、ベトナムのハノイ、タイのバンコク、カンボジアのシムリアップ、アンコールワットがあるところですね。そこから、そこからじゃない、それを旅行した後に、クアラルンプール経由で日本に帰ってくるので、2週間ぐらいかな、2週間ぐらい旅行してくるんで、その様子をね、お届けできたらと思います。おそらくこの動画は第1弾のホーチミン編みたいなね、タイトルつけてると思いますので、よろしくお願いします。ちなみにこの紙は、ブリーチと緑の薬剤が残ってたんで、使ってみた感じですね。今ね、ちょっと仕事上、あんまバイトしてるんで、僕ふざけた髪型にできないですけども、夏はね、あんま入ってないんで、いいかなってことですね。タンソニアット国際空港を着きました。思ったよりベトナムは涼しいです。気温見ても28度ぐらいしかないんで、東京よりは確実に涼しいです。湿度はちょっと高めですね。空港のパスポートチェックがね、本当に遅くて1時間ぐらいかかりましたね。とにかくね、日本人が結構多いなっていう印象ですね。おそらく同じ便で人たちの中に、結構日本人がいたんでしょう。空港からすぐ出てね、もう外国の雰囲気というか、外国語がベラベラ喋られてるんで、匂いとかね、香りがちょっと日本とは違う、独特な外国人の体臭が混ざってるのは、匂いと湿気が混ざってますね。とりあえずね、めちゃくちゃ腹減ったんで、絶対割高なの確実ですけど、バーガーキングで腹ごしらえしてから市街地に戻ります。これで1400円だから、ベトナムにしては相当高い価格だね、これは。飲み物のラージサイズが、バカみたいにでかいな、これ。わかるかな、これ。こんぐらいでかいな。飯食い終わったんで、今から市内の中心部に向かってね、一旦ホテルに荷物を預けたいと思います。チェックインできるのは1時からなんですけども、荷物はね、預けられるので、とりあえず中心部に行きたいと思います。中心部に行くのはね、多分この152番バスです。これいいのかな？この下に152って書いてあって、そこに止まってきたよね。多分これで合ってると思います。で、バス停がね、19号先なんだけど、バス停の名前が、ダンシャン、なんとかかんとかかんとかでね、絶対覚えられないんで、適当に Google マップに近づいたら、降りるって感じです。で、運賃がね、5000ドンで、5000ドン30円ぐらいで、30円で行けるならね、絶対、タクシーよりね、こっちの方がお得ですね。だから、Google マップで調べると、他にも、同じバスでも2万ドンとか、なんかタクシーみたいなのか、なんか乗り合いバスかわかんないですけど、それが19ドルとかね、値段が結構バラバラなんで、ちゃんと Google マップで調べて、どれが安いかね、見た上でやんないと、結構損すると思いますね。で、とにかく、あと、ホーチミンは涼しいですね。天気予報だとね、もう、ずっと雨が降ってるんですけども、全然雨降ってないですね。降りそうな予感はするけど、今のところは大丈夫。バスでホテルの近くまで来ましたね。で、降りたところでおっさんがなんか焼肉みたいなのやってて、その煙がすごいって目がチカチカするな。あんなところで一人焼肉してる人いる。とにかくね、バイクの量がえげつないね、ここは。こういう道の悪さはやっぱりちょっと発展途上国を出てるな。ホーチミン中心部になってくると結構でかいビルとかね、なんか高度な建築技術が要されそうな建物がたくさん見えてきたんですけども、それと同時に、こっちにある、おそらくもともと宗主国のフランスの、名残が残っているような建物も
ある感じですね。ホテルに荷物預けたんで、今から軽く街歩きしていきたいと思います。この近くにね、一番有名な弁担市場っていうのかな、そういうのがあるみたいなんで、鳥間そこ目指したいと思いますね。ただね、やっぱり昼になってくるとちょっと暑くなってきましたね。空港の方のね、風が吹いて結構涼しかったんですけど、まあ、やっぱり暑い時間帯は暑いです。まあ、それでもね、東京のなんかジメジメした本当に36度、7度のような暑さじゃなくて31度ぐらいなんで、風が吹けばね、全然快適な感じです。信号がないから、みんな自分の勘で渡るしかないっていう。誰か引かれるな、これ。いいですか、この軽くなんか囲まれてる部分が弁担市場みたいですね。ちょっと異質な雰囲気がある、ここだけ。买个砖，对。1万5000円の商品を3000円で提示したらどうなるか。3000円を3000円の6000円嫌だな。6000円、6000円、4000円、4000円 OK。 はい、マフィアは Is this fake or real? OK、 4000円。 Is this fake or real? You look hello?弁担広場見てきたんですけども、中身はもう 99.9% 偽物の域でしたね。しかも結構ね、なんか店員さんも治安が悪いっていうか、まあ、押し売りじゃないけど結構ね、強引な接客する感じで、もうなんか襟とかね、これを掴んできたりして、なんかお兄さんお兄さんみたいな感じでね、日本人は多分バレてるんですよね。で、それで話しかけられて、なんかこのバッグ買わないかとか、 T シャツ買わないかとか、なんかいろんなものが安いのを、ね、言ってくるんですけども、まあ、大体あのブランド品なんですよ。なんですけども、大体もう絶対そんな安い値段で売られてるわけないんで、 99.9%、まあ、偽物ですね。で、一回ね、ザ・ノースフェイスのカバンがあって、それが日本語でね、タグが書いてあって、1万5000円と日本円の表記があったんで、もしかしたら日本から売れなくなったものを安く仕入れて売ってんのかなと思ったんですけども、私1万5000円どうだって言われたんで、それ高いんでね、まあ、値切っていいみたいな雰囲気だったんで、適当に、で、3000円ならどうかって言ったら、まあさすがにね、3000円は高いから6000円にしろって言われて、あれだ、6000円ぐらいちょっと高いからいいやって言ったら、いや、じゃあ5000円でいいから、5000円でいいから買ってくれって言われて、5000円もちょっと嫌だなって言ったら、じゃあ4000円でいいから買ってくれって言われて、これね、もうちょっといけばね、3000円になるんじゃないかと思って、いや、もうちょっと高いからちょっとお金ないからなって言ったら、結局ね、3000円になったんですよ。3000円までできることできて、その段階でね、さすがに怪しいんでさ、で、1万5000円だとしながら3000円でいいから買ってくれってさ、だからどう考えてもおかしいわけじゃん。1万5000円が3000円だよ、それは絶対ありえないわけだから、まあこれはね、絶対もう偽物だろうなと思って、あの、Is this fake? って答えるのよ、まあこれ偽物ですかって。まあそれで偽物って答えるわけないんだけど、まあ、一応聞いてみたら、なんかね、はぐらかすような回答をして、まあちょっとね、さすがにな、偽ブランド品を買うのは気分が悪いんで、まあ買わないような態度したら、最後になんか日本語で多分ね、なんかバカみたいなこと言われますね。うん、とりあえずこの弁天市場はね、結構思ったより治安悪いところなんで、まあ、ちょっと気をつけてください。まあ、まだね、結構いかついね、頑張りいかつくして、なるべくそういう、ね、客引きに合わないような格好をしても客引きされるんで、まあ、ちょっと強まない人とかはね、まあ、なんかかわされたりするかも
しれないですね。まあ、ただね、せっかくね、まあ、こういう有名なとこ来たなら1個くらい何か買いたいんで、まあさすがになんかバレンシアガとか、なんか他のなんか高級ブランド品の偽物とかは、まあ、買ってもねすごいダサいし、なんか終わってると思うんで、そういうのやめて、なんかサッカーのねユニフォームとか、ベトナム代表のサッカーのユニフォームとか、まあ別に違うのでもいいけど、まあ、そういうのがあったらね買おうかと思います。サッカーのユニフォームはもはやもうレプリカありきのまあ市場というか、まあ、全然レプリカばっかなんで、ね、そういうのは別に買っても抵抗ないんで、まあそういうお土産の品的なの一つ買おうと思います。まあそれかベトナムサッカーかな、まあ、それの一つ買おうと思います。ハンモック、ハンモック、いやハンモック、いいね、ハンモック、ハンモック、はい、ハンモック、ハ、you buy lucky for me okay? How much? Vietnam dong. Vietnam dong. 200 dong. 200 dong. 200 dong だから。200 Vietnam. I say cheap lucky for me okay? うん、10万。あ、half? Yeah, half. Okay.半額の600円。You buy lucky for me, good? Yeah. It's a cheaper. You man now. Thank you, you are. お腹減ったんで、ここでご飯食べたいと思います。Hello, hi. これが肉の方で、これがもやしかな、こっちが鶏と謎の草。スープ思ったより甘めだね、これ。さっきのお店でね、フォー、牛肉のフォーを食べてきたんですけども、まあ美味しかったけど、なんか明らかに観光客向けになんかブレンドされた味というか、これは明らかに地元の人が食べてるものではないなって感じだったんで、まあ夜ナイトマーケットとかもあるんで、そこの周りに屋台も出るみたいで、まあそういうところで本物のベトナム料理を食べたいと思います。まあ、ちょっとまあ食べやすいけど、食べやすすぎたっていうのかな、もうちょっとなんか癖のある味が本当はすると思うんで、まああんま本物食べたことないけど、まあ、そんな感じだったんで、まあ美味しく食べる分にはいいけど、ベトナムの味を知れるという面ではちょっとイマイチだったかなって感じです。夜のホーチミンめちゃめちゃ栄えてますね。なんか街のネオンの色使いとかもちょっと日本と違う感じで、外国感が出てますね。なんかね、今んとこ街を歩いてる印象としたら、すごい熱気のある、まあそういうのかちょっと力に溢れてる感じの、まあ、ルーマニアとかセルビアとかね、そこら辺とちょっと似てるような感じがしますね。日本で例えるとなんか大阪に似てるっていう人が多いんですけど、まあ、これから行く弁天市場、まあ、昼にも行ったんですけども、まあ、そこを考えると、まあ、確かに大阪っていう気質が、まあ、確かに言えて妙ですね。まあ、地下鉄を建設してるみたいですね。50周年のなんかやってみてです。昼に来たベンタン市場まで来たんですけども、昼はやってないみたいですね。その代わり周りに露店とかが増えるみたいです。Thank you. ちょっと屋台のフォーを食べてみます。でも昼に食べたフォーと同じぐらいの値段なんですけども、こっちの方がね具材がいろいろ入ってて、結構本格的っていうか観光客向けじゃなさそうなんで、食べてみます。いただきます。
方は、うん、質素な味っていうか、スープはね、昼食べたのは甘かったけど、こっちは塩味のあっさりしたスープだし、こっちの方がパクチー効いてるんで、おそらくこっちが、まあ、ベトナム人が食べるスタンダードな方なんでしょう。入ってる具材がちょっとよくわかんない、このチョコプリンみたいなのと梨みたいなのといろいろあるんですね、うん、梨いただきます。なんだろうなこれ、大根っぽいけど大根じゃない何かみたいな、でも美味しいです。ちょっとこの辛いのを入れて味変してみました。アホみてえねこれ。豆板醤の100倍ぐらいかねこれ。ちょっとレバーですかね。レバー食べたことないですけど。ゆで卵みたいな味がします。まあ全然食べれますね。残った肉は9割骨なんだけど、これどうやって食べればいいのか。ごちそうさした、こう食べてきました。あれで7万丼、まあ、おそらくまあちょっと高めなんでしょうけど、まあ、観光地なんで、まあ、それでも全然美味しかったんで OK ですね。まあ、違う種類のフォー食べれたんで、おそらくあれが、まあ、さっきも言ったけど、まあ、タイ人かベトナム人か、ベトナム人が普段食べているようなフォーに近い味だと思います。まあ、明日とかも食べるんで、うん、もっといろいろなフォー調査してみましょう。肉と卵と謎のプレート、これで6万ドンセン、多分お得。じゃあまずこの肉からいただきます。めっちゃうまいわ。なるほど。最後に謎の、まあ、臭みがあるけど、めちゃくちゃうまい。卵も、まあ、半熟よりちょい硬いぐらいの目玉焼きで、うん、美味しい。ただまあ米がね、しょうがないけど、パラパラなんで、まあ、後ろにこの味はしゃあないから、まあ、85点ぐらいかな。チキンめっちゃうまくて、卵もちょっと固めの半熟目玉焼きみたいな感じで美味しいですね。じゃあ次この黒い謎の卵焼きみたいなのを食うか。いただきます。なんだろうこれ、味があんまりしない肉みたいな、薄味の肉みたいな感じで、卵ではないけど、おそらく肉か魚ではないな、肉のなんか練り物みたいな感じですね、うん、まあまずまず。じゃあ次シュレッダーのなんか紙みたいなの食べます。まずい、これはなんか臭いな、これ臭い、なんか臭いな、なんか焦がしちゃって放置してそのまま置いといたクラゲみたいな感じですね。なんか独特な焼きすぎた感じの味と、なんか、腐敗したような匂いがしますよ、これ。まずいわ、これは。まあ、結論としては、この肉が紙並みにうまくて、で、これがまあ、普通のよくわかんない味。結構卵も美味しい。で、これが、まあ、めっちゃまずくて、まあ、野菜もまあ、普通の味ですね。まあ、食あたりが怖いだけで。で、まあ、ここに辛味だれもついてるんで、まあ、冷やし中華の、まあ、ご飯バージョンみたいな、まあ、そんな印象ですね。人が飯を食ってる前で生ゴミの処理をするな。はい、謎の料理食べてきました。360円で、まあ、結構量あったんでね、まあ、あれだけ結構お腹いっぱいになったんで、うん、そしてそれだけでも結構価値ある料理じゃないかと思いますね。またトッピングにちょっと、まあ、当たり外れの偏りが大きかったのかなっていう人ですね。まあ、肉はね、まあ、あれどこの国が食べてどこの国の人が食べても、まあ、美味しいって言える品物ですけど、あのクラゲみたいなのがね、まあ、どう考えてもちょっと、うん、日本人の国には絶対合わないんじゃないかなっていうテイストでしたね。だからどこの国の人でもね合わないんじゃないか、なんか焦げてるようなね、腐ってるような味がしたんで、もしかしたらちょっとダメになってるやつだったかもしれませんね。まあ、ただタイ米っていうのかな、ここら辺の特徴的な米に、まあ、上に野菜、生野菜が乗ってて、ちょっと辛めのソースが乗ってるっていう、ちょっと日本人とはちょっと感覚がね、日本人にはあんまりないような感覚の料理が食べれたんで、はい、そういう意味では
旅行してる感が出ていいんじゃないでしょうか。まあただ生野菜だったり、まあ目の前でちょっとね、ちょっと安全な水使ってるのかわからないような、まあ道でね、汚い道で皿洗いしてるの見てね、ちょっと衛生面が心配になりましたね。そんなこと言ったらここじゃ何も食えないんだけど、まあ明日の朝とか腹壊してね、家から出れない、ホテルから出られないとかね、そういうことやらなければいいと思います。すごいな本当にバイクが。最後にね、ベトナム料理で有名なバインミーっていうのがあるらしいんで、まあ、それが有名なお店がちょっとこういった先にあるんでね、そこでバインミーを買って、まあ、今日はホテルに戻って休みたいと思います。これね、こんなにバカでかい通りなのに歩行者用の信号がこっち側ないんで、歩いていいのかね、分かんないのか怖いな。あそこら辺に本当に暴走族のたまりみたいな感じでバイクの軍隊がいるんで、青にいた瞬間こっちに突っ込んでくんでね、かわせないんでさすがにあの量は。はい、慣れてきたつもりなんですけども、ちょっと信号がね、まあ、100% 整備されてないんで、そこがちょっと怖いですね。まあ、今んとこベトナムに来て、まあ、感じてることが、まあ、5つくらいあって、まず1つが思ったよりも暑くないことですね。まあ、来る前は東南アジアってもうなんかめちゃくちゃ暑くて、もう熱帯の中でもうムシムシして、ちょっと地獄のような、ね、場所だと思ったんですけども、東京より全然こっちの方が涼しいし、まあ、風がねとにかく、はい、涼しいですね。でそれはこのホーチミンが海辺の街だからっていうのもあるかもしれないですけども、まあ、東京よりは全然涼しい環境でございます。湿度もね、まあ、高いっちゃ高いけど別に東京とあんま変わんないからね、むしろ東京よりはちょっと湿度低いぐらいの体感ですね。で2つ目がね、本当にあのタバコ吸ってる人が少ないってことですね。今までまあいろんな国、まあ、トルコとか、まあ、東欧とか中央とか、まあアジアだと中国とか行ってきたんですけども、まあ、大体どこの国もねタバコ吸ってる人が多いんですよ。でも本当にホーチミンはタバコ吸ってる人全然見ないですよね。タバコの煙の匂いが全然街中にしないんで、そういう意味では非喫煙者の俺としてはありがたいところですね。まあ、ただその代わりねバイクがね、まあ、めちゃくちゃ走ってるんで、はい、その分ちゃんと空気の汚れは調整されてますね。ちゃんと汚いようにされてます。まあ、あとね若い人がねめちゃめちゃ多いねこの国は。こんな感じでね、なんかバイクとか原付でなんか 2,3 人乗りでね、若い人がビュンビュンビュン行き交ってるんで、本当に若い人が多いですね。なんかね、老人もまあいるっちゃいるんだけどね、なんかね、小敷とかね、そうなってる人が多くて、多分ちゃんと収入がある老人とか、安定してる老人は、まあ、家の中でなんかのんびり仕事でもしてんのか、なんかのんびりしね、趣味での時間に費やしてるのか分からないですけど、街中に老人が少ないですね。あとまあ最後に感じたのは、なんか教育水準の違いがすごいもろに出てるなってところですね。こういうところでも歩道でも容赦なく原付が突っ込んでくる。なんかベトナムの、まあ、教育水準とか社会階級がどうなってるのか、まあ、あんまり詳しくないんですけども、まあ、今日1日とか半日ぐらいかな、歩いてみて感じたのは、まあ、さっき言った弁天広場、弁天市場か、弁天市場とかの中にいるいわゆるパチモンとか売ってる人は、まあ、ちょっと教育水準が低くてあんまりちょっと品がまあ よくないってことかな、うん、まあ、パチモン売ってるっていうのは悪いんだけども、まあ、買わないとなんかね腕掴んできたり、まあ、最後にちょっと日本語をちょっと覚えてなんか バカとか言ってくるんですよ。なんかそんな感じでなんか強引に買わせようとしたり、ちょっと買えないとなんかすぐ怒ってなんか暴言吐いてきたり態度で表したりしてくるんで、なんかねちょっと日本人としてはそういうことする人少ないんでね、結構怖いっていうか、まあ、別に怖いからなんだって話なんですけども、なんかちょっとね威嚇されてるようなね、ちょっと、うん、そういうなんかちょっと怖い、日本だとちょっと危ない人たちに分類されるような人がいます。でまあある程度しっかりしてる、まあ、外国人観光客とかを相手にしていたりするような感じをする、まあ、店とかだと、まあ、そこのウェイターさんとか警備員とかね、そういう店はいるんですけども、まあ、そういう人はすごい愛想が良くて、まあなんか教育水準が高いっていうか、まあちゃんと稼ぎもねある程度あって生活に余裕があるんだなっていう印象を抱きますね。まあおそらくその上って言い方したらちょっとあれかもしれないけども、そういう店を経営しているオーナーとか、ホテルのなんかあの荷物もホテルまでもかな、うん、そういう人はさらにもうちょっとね上の階級の人なんじゃないでしょうかね。まあなんか社会階級っていうのかな、ちょっと、まあ、中には腕掴んだりしてくる人もいるっていう話をしたけど、まあ、だからといって治安が悪いわけじゃないし、まあスリもね、まあ警戒するにはまあするには越したことないんだけど、別にそこまでねめちゃめちゃなんか脅威を感じるとか、なんか夜でもなんか怖いなとかそういう思いは今んとこ一切ないですね。まあ開放的というか、熱量があってなんか熱気があって、なんかそういう方の怖さは感じなかったですね。なんかむしろまあ東欧とかの方がまあちょっと人がいないっていうのかな、なんかそういう方の怖さがあった、なんか暗闇があるとか一歩路地入ったらもう真っ暗みたいな、うん、そういう感じだったんで、逆にこっちはねバイクとかで常に音がするし光があるんで、うん、なんかいろんな人の目にさらされてる場所なんで、
そういう意味では全然怖くないですね。もうむしろ怖いのはこういうね、歩道平然と原付で来るんで、うん、そういうのに惹かれて足をね折れたりしないかっていうか怖いですね。うん、そっちの方が多分警戒した方がいいと思う。まああとこれは特にアジア、まあ海外全般におけることなんですけども、なんかね道がたまにね猛烈に臭くなる場所があるんですよ。まあ食べ物が腐ったような、もうおそらく屋台とかで出た食べ物をまあそこら辺にポイ捨てしてるというかな、食べ残しとかをまあちゃんと処理しないと、まあそういう匂いがするんですけども、まあ、そういう匂いがたまにまあホーチミンもしますね。まあ本当に海外行った人、本当に海外行ったことない人ならまああの匂いだなみたいなの分かると思うんですけども、なんか道とかねなんか独特な匂いがするんですよ。うん、そう考えると東京って本当に綺麗で、まあ清潔な街なんだなと思いますね。だって嫌な匂いしたこととかまあないですもんね。かわいい犬がいる。柴犬かなこれ。日本でいるような感じの犬だけど、えらいで急に。あ、ここですね、犬がいた場所、ニューランっていうのが有名な店みたいです。日本人の口コミもたくさんあったんで、まあここなら、まあ、味もちゃんと保証されてると思っていいですか。店の雰囲気はなんか食堂兼なんか肉とかも売ってる感じの、なんかまあいろんなの売ってる感じですね。でこれがバインミーですね、まあ、ベトナム式サンドイッチとかな。でこれちょっとね大きさは分かりづらいかもしれんけども結構でかいんよ。具材も結構たっぷりある感じで、これで1つ30,180円、相当お得な、お品だと思われます。でこれをまあ夜食にしていくか。まあ、いわゆるね普通の日本人とは違うような格好をしてるんですけども、まあ、大体ねすぐ日本人ってバレますね。一言目になんかこんにちはとかお兄さんお兄さんとか、なんか安いよ安いよとかね日本語で話しかけられますね。なんか中国語だと思った人にはなんか中国語、まあ、韓国人だと思う人には韓国語で喋ってる感じなんで、なんか一発でカンパされてるみたいですね。
まあ、今からホテル戻るんですけども、その前に飲み物2つ買ったんで、まあ、レビューしながら帰ろうと思います。じゃあまずはココナッツミルクから飲んでみようか。それではいただきます。これ2万ドンだから116円ぐらいかな、うん、コンビニで買ったらちょっと割高っすね。いただきます。うん、あー、なんかすごい薄めたヨーグルトにココナッツエキスを入れて超甘くしたみたいな、すごいまずいこれ。あー、ゴミだゴミ。すごいなんか気持ちの悪い甘さ。日本人とかは正直この甘さは無理だと思う。まあ明日は屋台からココナッツの実から吸うタイプのココナッツジュース飲んでみようか。これは正直買わない方がいいな。ホテルコンチネンタル最後、今回泊まってるのはここっすね。まあ、ホテルのレビュー動画はまた違う動画であげようかな。じゃあ最後にこの動画の締めとして、このミルクティー飲んでみるか。あ、これは美味しい。うん、あのマックスコーヒーのミルクティーバージョンみたいな、ちょっと甘め強めだけど全然スッキリしてて美味しい、飲みやすいね。ラタデココが10点だとしたらこれは140点ぐらいあげる。美味しそう。いや、これ美味しいよ。うん、じゃあこの動画はここら辺に終わりにしようかな。まあ、ホーチミンは1日目と2日目、あとメコン川ツアーの3つ立てになるのかな、3本立てか。よし。